やあクソ寒い寒い寒い7度か6度ぐらいですね、今でも山だから風がね、グーってくるんですよ、ね、風強いね。だから寒いの前に、うん、見て見て、はい、皆さん見てください、見てください、落ち葉がすごいですね、落ち葉ちゃん、落ち葉ちゃん、見てください。何回目ですかね、3、4回目ぐらい結構あって、会うのは初回で結構ね、仲いいっていうかプライベートガツガツですけども、今回動画初回なのにいきなりこれか、一回初回ですから、もう落ち葉がすごい、落ち葉がまあまあ、もうこいつ置いといて、はい、皆さん見てください、この人、この人わかりますよね、さあ誰だ誰だ、わかった、アズマックス、もうマックスやってたよ、聞いてるんですよ、あの絡みがすごくて編集大変で、うん、そう、今日パパ行こう、パパ、すみません、ね、なんすかこれじゃ、アズマックスじゃないんですか、それ実況者のジャンヌさんです。ジャンヌさんはね、とってもね、すごい人なんですよ、皆さん。ゲーム実況ですごい有名な人で、サバゲーもね、すごい有名になってきて。まあ僕あの、まだまだサバゲーではこんなところなんで、いいえ、ジャンヌさんがこっちだって、俺もこっちだよ。やめてください。ジャンヌさんはこうから、こうゲーム業界からサバゲーにこう。そんなことないです。もうチャンネル登録者数が30何万でしたっけ？33万だよ。33万ですよ、もう僕たちは何万。関係ないですって。何倍だと思ってるの？関係ないです。楽しみました今日は。今日はジャンヌさんが初めて来てくれたということなので、はい、ジャンヌさんのまずはね、紹介をしていきたいと思います。はい、はい、じゃあ紹介していこうなルルルルルルル、今回ですね、あの実は YouTube の、 あのすごい有名な方が来られてるということで、あの受講者ジャンヌさんちょうどあの話を聞いてみようかなと思う。なんだ今、まず番宣の方から入らせていただくんですけども、YouTube で動画投稿とゲーム実況とサバイバルゲームを上げております、はい、実況者ジャルと申します。詳細はリンクに概要欄に貼っておりますので、そこからチェックしてください。はい、バレー部だった。バレー部の出身の方。陸上部ですね。あ、陸上部。はい、マラソン。そうですね。何部ですか？家ゲーム部。それはお前家ゲーム部。今日俺たちはいいの、はい、いいの、今日ジャンヌさんなの。じゃあジャンヌさん、はい、少しですね、ジャンヌさんがどういう人なのかっていうのを、凄さを語ってください。語る洗っていこう。俺はこんなことをやってきたぜ。そういう無茶ぶりですか。サバゲに繋げるなら、もともとプロの陸上選手でした。え、プロ、はい、おガチですか。あ、そうなんですよ。もともともう中学校から全部スポーツ推薦で行って、プロまで行ったんですけど、こけて引退しました。はい、イケメンでスポーツが万能、さぞかし持ってたね。いやそんなこと言ったらもう、おいこいつこんなやつやめて、今日はやめとけ。大丈夫ですね、こちらなんかゲーム実況してる人って結構なんかやっぱりゲームばっかり今までしてきたのかなってイメージだったんですけど、ゲームそんなしないんですよ。もともとしないのに実況でこんなにやってるんですか。学生の時とかはやっぱ趣味の合間、大人になってからサバゲー、土日はサバゲーメイン、ゲームされます、たしなむ程度で、まあそれぐらいですよね。本物の自衛隊の前で俺たちガチ勢ガチ勢って言ってるもんだからね。サバゲーはちなみにどれぐらいされてるんですか。3年ぐらいですね、今3年ぐらい。いやいやもう全然いやもう僕見ましたからね。ということでサバゲがすごい好きということで、はい、大好きです。ゲームだけじゃないんですよ。3日で5丁買いかねんで、買いかねんでこれ。そんなことないです。これでしょ、これ。もうね、ちょっと早速ね、僕はね分かってるんですよ、動画見てるから。あ、分かる。これはね、シナンジュだ。シナンジュ、それはこれは確かね、すげえ金かかってますよね。12、3万ね、多分僕たちと同じマシマシ。そうそう、マシマシ。これ97ですよね。はい、そうです。97出ました。97エアソフト97。こんなところまで、こんなところまで97。佐藤さん僕ら2人エアソフト97大好きなんですよ。エアソフト97の確かこれ全部マシマシカスタムで、そうですね、アルティメットとタイタン、要は最強なんですよ。はい、最強の市販でできるやつは全てここにあるという。そうそう、これがねまたいい味出してるんですよね。ジャンヌさんっていう、ね、もうなんか色を出してる。え、中二病ってことなんですか。でもシャア的な中二病、水星っていうことで、とりあえずブラックドラゴンみたいな。レッドアイズもけど弱くないですか。レッドアイズって上路地でしたっけ。上路地です。だよね。え、
僕じゃない名前自体確かなんかドラゴンでした。ABS でレッドドラゴンっていうのがもともとあったんですけども、まあ、それが人気ってことでコモドっていう、まあ、ちっちゃい CKB カスタマイズのやつで、はい、で、サプレッサーもつけて稲妻モーターってやつつけたりだとか、本当もうエアサルトキラナさんに全て任せたカスタマイズですね。全て任せた、はい、分かる。その良さはね、多分みんな見てる人は分かると思うんで、はい、かわいい、かわいい。まあ外装もねかっこいいんだけど中身がすごいんですよね。そうですね、はい、見えやすいの。ああ、これ友人からもらったやつですね。これはお高いやつじゃないですか。いいちょいぐらいじゃないですか。見せたい、見えやすいんですよ。このタイプって結構敵にかぶって見えづらいタイプなんですけど、全然クリア、すごい。いやもう草場さんにそう言ってもらえたらこいつも多分喜んでますわ。いやいや、これはいい。レッドドラゴンもこれはいい。よし、いくよ。あ、なるほど、やっぱいいっすね。製造はやっぱいいっすよ、うん、ちょっとフルやっぱりレッドアイズいいっすね。レッドアイズみたいな。レッドドラゴンなんだよ。あ、これいいな。このストックですごい全然干渉しない顔めっちゃいいね。どこに押しても、うん、これがジャンヌさんの今愛獣なんでね、はい、やっぱり精度とか性能はねクソいいんすよね。プライベートでやってる時だけなんですけど、正直撮影ばっかしてるんで、はい、あんまりまあ使ってないかもしれないですね。普段撮影で使うって言ったらやっぱこれなんですよね。僕気になってる見てください、ジャンヌさんがこんなこれを持ってきてるんですよ。プライベートはもう今日初なんですよ。普通のフィールドで使いたかったんですけどちょっと怒られるかなって。さすがにこれはねもう悪ふざけじゃないですか。いや悪ふざけよ、サバゲ自体も。あ、まあまあそうですよ。ふざけてやろうよ。いやなんかね、ちょっとお偉い方に怒られるかもしれないからまあこうやって押し付けてグッてやって、そのこれ BB 弾が出るんですか。 BB 弾をつまんで打つって感じですよ。パチンコの要領か。そうですそうですそうです。よく当たらないんで。コツありますね。それも結構めんどくさくてこれ大阪まで買いに行ったんですよ、これだけの。大阪に、はい、まあ、大体こんな形でテンションやってあげてつまんで打つって感じですね。こうやってめっちゃ手に当たりそうだよ。手に当たる。だから打つ時にこうするんですよ。ああ。でやることによってここでパーンっていく感じなんですよ。だからどっちかっていうとここをエイムするんですよ。なるほど。弓矢ってだからこう出すんですよ。若干斜めらせる方がいいらしいですね。これでパーンってやるんですけど、4、5発ぐらいがベストって言われてますね。受けがあるんですよね、見えるかな。これをつまんで、こうして、こう。あ、なるほど。はい、ほうほう、これ指に当たる。ほら、あ、どこ行った、どこ行った、浮いた。自分で撮って、これセルフィーショット。あ、茶色の部分握る。こっち、そう、顔のところですね。俺は弓矢使ったことがないんだいや、多分全員ないと思いますよ。入ったもうちょっとね、動画の通りそうです。普通に今打とうとしたんですよ。正式でちょっとやる。普通に打とうと思ったんですよ。手に当たる。これこれは難しい。これでさばけできねえよ。お、あ、手に当たるわ。だめ、うん、難しい、はい、難しい。これ、うん、これは結構練習が必要、うん、あ、キスレク、君の好きなものが、ね、お前はこれが好きでしょ。おかっかきが好きよ。ジャムさんこういう銃も持ってるんですね。そうなんですよ。いや、こういう銃が欲しいんですけど、うん、実際使えないから、うん、一回動画で紹介ごめんなさい、ごめんなさい、そんなカメラに向かってその顔してくださいじゃあとりあえずカーですね。皆さん見てください、このライブカート。カート式はね、これ一発っすか。一発です。一発、はい、撃って5発で引いたらポーンって出ていくんですよ。すげえ。5発。これがクリップ装填式って言ってまとめて入れられるんですね。はい、ゲームで見たことあるやつだ。これ第二次のゲームでよく見るやつだねこれね、俺クリップ式がねいいんだよね。もう最初はこういう形でね一発一発装填していくんですけど、割とこういう形で簡単に入りますね。でこう入れて、そうそうそう、で撃って、そう、かかるなよこれは違う、これはねかかるのよ。これがカーなの。うん、あ、違う、これがカーではないんだけどかかる。おーおーおー、装填式やっちゃってください。あ、ありがとうございます。ちなみに扱いすごい難しくて、なんだろう、そのシリンダーというか、うん、なんだろう、パッキンとかあるんですよ、これ自身に。そう、それを毎回こうグリス塗ってあげて、そうやんないと滑りが悪くて。あー出た、やむったるぞ、やむったるぞ。おい、4発だけ入れる方が調子いい感じですね、こいつは。そういう意味じゃない。いや、わかるけど、いった、これでバーンってやるじゃん。はい、ここね、ここかかるんよね、必ずね。あ、いった、そうそうそう、きれい。わー、なるほど。あー、これいいな。俺もやらせろよ、俺もやらせろよ。あー、ごめんなさい、当たった。すげえ難しい、これ。
飛ばすの大変よ。飛ばす映るのに時間かかりますからね。大変、これは大変な。これはですね、はい、使えないですね、サバゲーいやいや、何を言うと。でも昔はこれなんでしょ。そうだよ、これで昔はみんなこれでやっぱ突撃してましたからね。シネルはこんなの持っていけて、まあ、ということで、今回まずはジャンヌさん、まあ第1回なんでね、まあこの後フィールドいっぱいあるんで、こういうねクソ銃を使って、クソ銃を使って普段絶対サバゲーで行ったらちょっと怒られそうなやつを使って遊んでいくということ。やりましょうか。この時期に俺ガバメント使うから。この時期にガス風呂でしょ。ガス風呂ね。そう、こんだけ寒いのにお二人はガス風呂で、僕はさっきのクソ銃だと使っていこうかなと。衣装できそうだな。そうっすね。俺もね、この寒さだったら多分あいつは2発撃ったらもう撃てない、うん、いや、僕に関してはもう一発撃って撃てなくなるかもしれないんで引っかかった、やばいやばい、ガチャガチャって聞こえた瞬間に突って来られる可能性があるんで、ちょっと勝敗というよりかはもう楽しさメインでやっていこうかなと思いますので、よかったら皆さん最後まで、最後までとか次回も見てください。次回もジャンヌさんも見てくれよな。やっ、ではまたねー。決めてください。何をまた俺のジャンヌさん。いや、それはさ、それはちょっとおかしいよね。じゃあ思うんだけど、やっぱジャンヌさんが来てるってことはジャンヌさんが知らない。そうっすね、なんか周り曲がってこう来たってたっていう。じゃあ一発ゲームギャグ。ギャグさ、何よ。YouTuber で一発ギャグする場面はないんで。ジャンヌダルクでギャグ。ジャンヌダルクのギャグ。俺もジャンヌダルクってハテナだもん。俺はあんまりあれピンとこないですね。うん、はい、ジャンヌオルタぐらいしかわかんない。僕ジャンヌオルタ逆にあんま知らないです。知って、あの好きですけどもあんま知らないです。あ、そうそう、はい、ポッパイは好きですけど。あ、なるほど、はい、じゃあ終わりまーす。もうだってそんなね、回転しないわ、頭寒いのに。確かに。サバゲーやってる人はマジでお金で動いてない。ゲーム実況して、はい、これをやったらできるって。あ、出た、ほいこうやって気を緩めて。もう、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 も